あ、こらこら入れて。青々としとる。こら、リキちゃん。お母さん帰ってきたね。よかったね。お母さん今ね、おくつくつくとしてね、他笑わないと。ね、ゆきちゃん元気でね、うろうろしてくれてね、お母さん嬉しいよ。いつまでもね、元気で長生きしてよ。ただいまの気温19度。少し風がきついです。お利口さん、どすこい。お利口さん。帰りましょう。ほら、おばちゃんいない。おばちゃん調子が悪い。